今回の大雨で甚大な浸水被害を受けた戸沢村倉岡地区。被災から1ヶ月余りが過ぎる中、地区の住民たちは集団移転の選択に迫られています。戸沢村倉岡地区は7月の豪雨で最上川が氾濫し、集落全体が泥水に浸かる事態に。ほとんどの住宅が床上浸水の被害に遭ったと見られています。今回の洪水は未だかつてないようなとんでもない大洪水だったもんですから、ここでは生活できないというような感じのものが、今避難所なんかで話しているのを聞いても、やっぱり皆さん一様にそういうふうに言ってますんで。被災後から取材を続けてきた佐藤和春さんです。現在地区住民の間では集団移転を望む声が多く上がっているといいます。冷たい気持ちもあっても、やっぱりこれから自分の子供、孫の時代までここに住めては言えないと。この際だから、みんなで安全なところで暮らそうということで、そういう話はぽつぽつあちこちでこう高まってきているみたいですね。今月19日には村と住民による復旧・復興に向けた意見交換会が予定されていますが、佐藤さんはこの場で集団移転の考えを村に伝えたいとしています。倉岡地区の会長を務める山崎昇さんです。今回の被害を受け、今後の倉岡地区を考えると複雑な気持ちになったと話してくれました。コミュニティが非常に深い、つながりが深いこの地域ですので、そのことも総合的に含めて考えますと、非常に複雑な心境ではあるんですけれども。山崎会長は19日の意見交換会での活発な議論に期待しています。この集落の体をなしていくというのが私の願いでして、やっぱりみんなが心を寄せてこの倉岡というものを真剣に考えて、防災、集団移転促進事業、それも選択肢の一つだと